暖かい体温だけ、ああ君の顔幻つゆと Honeybee。リバースデーソング、恋を歌う死神。いいか、耳をかっぽじってよーく聞けよ。俺はお前のことが好きだ。おい、なんて顔してんだよ。予感がしたんだ。ああ、今日母さんの魂を最後まで見送ったら、俺は成仏しちまうんじゃねえかって。多分そうなる。だから覚悟しておいてほしいんだ。いいから聞けって。俺が現世に残したものの中で一番気がかりだったことは母さんのことだ。不本意だ。母さんを見送ったら、俺は、どうなるかわからない。もしも本当に、俺が成仏してしまったら、もう、お前に気持ちを伝えることは、できなくなる。だから、先に言っておきたいと思ったんだ。もしもだ。本当に、俺が、消えてしまうようなことになったら、その時は、お前の歌で見送ってほしい。待った。
今返事を聞いたら、そんだけで成仏しちまいそうだ。オッケーでもダメでも、どっちにしてもショックで魂が飛んじまう。それぐらい緊張してんだよ。わかるバカ。気持ちを伝えておきたかっただけなんだ。勝手で悪いけど、返事は成仏せずにちゃんとこっちに戻ってこれた時にでも聞かせてほしい。そう。そうなのね。人生何があるかわからないわね。しまったか。そうだといいんだけどよ。そうだな。きっと、そうだ。やっぱりな。
あんまそういう可愛いことすんじゃねえよ。生きづらくなるだろ。あのさ、俺はやっぱりお前のことが好きだ。好きだよ。すっげえ好き。ごめんな。マジで。ごめん。俺だってそばにいてよ。俺はお前が好きだ。大好きだ。お人よしで向こう見ずバカみたいに明るいお前のことが好きなんだよ。本当に好きなのに。それなのになんで、なんで俺はお前のそばにいられないんだよ。話したくない。泣かないで。聞くんだ、私の言葉を。お前は本当に彼、俊を引き止めたいのかい？俊をこの世界にとどめておきたいのかい？
この反応。彼の願いとお前の願いが共鳴し合っている証だ。シュンもお前と全く同じ願いを持っているということだよ。聞くんだ。お前たち二人の願いをお前なら叶えることができる。お前にはその力があるんだ。歌えるね。彼の願いを叶えるために。大丈夫も何も、一体何が。待たせたな。
ああ、ちょっと言いたいことがあったんだ。いいから聞けよ。さあ、なんかいろいろあってなあなあになっちまったから、もう一度ちゃんと言っておこうと思って。今まで一緒にいてくれてありがとうな。俺はお前が好きだよ。お前はいつも能天気で、向こう見せて、アホなことばっかりやってて。そんなお前にイラつく時もあったけど。でも、お前とこうして過ごした、この一年の学生生活は、すげえ楽しかった。この世界に来て、初めて、学生生活の楽しさっていうのを覚えた。わけわかんねえ勉強と戦ったり、学校行事にマジになったり、仲間と共に目標に向かって励んだり、そういう青くせえもんの良さをお前が教えてくれた。ハルトでいた時もお前はずっと俺の心の支えになってくれていた。お前にはどんだけ感謝してもしたりね。俺らは明日卒業する。そしたら一人前の死神として仕事をしながら、このネザーワールドで日々を過ごしていくことになる。卒業しても、お前のそばにいたい。学生で亡くなっても、毎日を誰かと過ごす楽しさを、お前と共に、もっともっと覚えていきたい。そんで、お前に頼るばっかりじゃなくて、俺もお前を支えていきたい。今まで世話になった分以上に、お前の役に立ちたい。お前にとって必要とされる男になりてんだ。だから卒業してもずっと一緒にいてほしい。パートナーとしてってだけじゃなくて、俺の彼女としてなんて。何必死になってんだって感じだよな。すげえダサくて恥ずかしい。でもダセーとかそんなこと言ってらんねえんだ。どんなことをしてでも俺はお前と離れたくない。お前の気持ちを教えてくれ。お前が俺を喜ばせたせいだ。我慢しろよ。
俺らが一番乗りか。たかだか一番についただけでか。単純なやつ。あの時はすまなかったな。なんでそこで驚くんだよ。そうか、別に変わってないだろう。俺はずっと俺のままだ。それは、なんつうか、成り行きっていうか。チッ。お前と一緒にいるためには、強くならなきゃいけねえからさ。人としても、男としても、今までは他人を頼るなんて弱い証拠だって思ってたけど。でも、今思い返すと、それは他人と関わることを、俺が恐れてただけだったんだ。そんなつまんねえことで恐れを感じていたくない。俺はもっと成長したい。お前の恋人として。パートナーとして。なんだ？バーカ、俺をごまかせると思うなよ。お前らしくねえな。いいか、よく聞けよ。ここにいるのは俺の意志だ。お前はここにいたいっていう俺の意志を手助けしてくれただけだ。まあ本当にお前の歌の力のおかげなのかどうかは知らねえけど、とにかく、お前が気にすることじゃねえよ。バカ。生徒だった時に、やりたかったんだけど、できなかったことがあんだよな。教室でのキス。
いいかも。なんだよ、その言い草は。いいんだな。よーし、二人とも久しぶり。あれ、もしかして俺たち邪魔したか。そのようです。ごめんね、わざとじゃないんだよ。どうぞ気にせずにキスを続けてください。そうだな、見ててやるよ。ユユも見る。違う、そんな学校でキスとかなあなあ、ハレンチなこと俺がするわけねえだろうがなあ。見えすいてますね。そういうことにしとこうか。だな。変な笑い方すんなよ、ぶっ飛ばすぞ。